4年前の西日本豪雨で大きな被害を受けた呉市の天王地区に来年開校を目指す小中一貫校の校舎が完成しました。先月末、天王小学校の敷地に完成した真新しい校舎。3階建てで体育館も備えた複合施設です。天王地区は4年前の西日本豪雨で12人が犠牲になりました。天王中学校も校庭が土砂で埋まり、生徒たちは間借りした小学校の校舎で授業を受けてきました。教授同らは今月末に取り壊される予定の旧体育館に集まり、これまでの感謝の気持ちを込めて壁に桜をイメージした絵を描きました。楽しい。ここで卒業式とかしたんで、すごく悲しい気持ちとありがとうという気持ちが満載です。新たな校舎の総工費はおよそ12億円。備蓄倉庫も整備し、災害時には避難所としての役割も果たします。何よりも子どもたちがいつも元気で笑顔で活動してくれることが、これがまた復興のシンボルじゃないかなと思いますので、地域の皆さんとの交流があふれる学校にしていきたいなというふうに考えております。新校舎は12月から授業で使われる予定で、来年4月には小中一貫教育の呉市立天王学園として新たなスタートを切ります。